ちょうだいちょうだい。隠したらダメよ。どこですか？コロナ前にも来日したことがあるという男性2人。何年前と比べて、なんか日本ってなんか変わりました？エルちゃんちょうだいちょうだい。5ドルぐらいだったけど、今は3ドルぐらい。何隠した？僕に円安が助けとなあれり、隠すから出てこない。 18万円のちょうだいね。財布を恋人にプレゼント。着物の着付けを経験し、寿司やステーキなどの食事を楽しんだ。買い物だけでなく全て気に入っています。美味しい食べ物もあるし、人々も素晴らしい。続々と来日する外国人観光客。日本をどう楽しんでいるのか。一生懸命ね、それに。お、エルー。あなたまだまだ隠してもちょうだいわ。お、出てきた。ググー。あれ出てきたやん、人形。どこなったんだ。あ、エルー、ググー。ちょうだい。エル、ちょうだいわ。ちょうだいちょうだい。エル、ちょうだいちょうだい。あー、エル、ちょうだいちょうだい。グー、グー、グー。はい。ピコンピコン。